柳瀬博文君。はい、日本維新の会の柳瀬博文です。新型肺炎の問題も後からやりますけれども、まずですね、香港ウイグルの問題についてお伺いをしていきたいと思います。看過できない重大な人権侵害の事例が報告をされております。香港では民主化を求めるデモに対して、武装警官による激しい弾圧が続いてきました。丸腰の青年が発砲を受けて重傷化した事例、妊婦が警官にですね、馬乗りになって制圧される、そういう様子が動画では拡散されているわけであります。また、ウイグルでは思想的に問題があるとされた人たちが大規模に施設に収容され、思想矯正をされていると、こちらのパネルにその報道が出ておりますけれども、ぜひご覧になっていただければと思います。この実態は多くの報道で流れているわけでありますから、多くの方がご存知のことというふうに思います。多くの国民の皆さんもですね、この実態を知っているということだと思います。そして、我が国にですね、助けを求める声も多数届いているわけであります。では、この実態に対して、我が国は一体何をしてきたのかと、これが問われる。残念ながらですね、これ何もしてないんですよ。総理は憂慮するということを繰り返していらっしゃいますけれども、あまりにも配慮が過ぎるのではないでしょうか。我が国が人権をですね、本当の意味で尊重する国であるならば、他国における人権侵害、これをですね、黙って見過ごすわけにはいきません。つまり、この問題にどう対応するかは、我が国がどれだけ人権を尊重するかがですね、まさに問われているということではないでしょうか。他国の対応をまとめました。次のパネルですね。はい。アメリカでは、これ、香港人権民主法が成立、ウイグル人権法案が下院で可決となりました。またですね、イギリス、EU、オーストラリア、ドイツ、イタリアということで、各国がさまざまなこの人権弾圧に徹底して対抗する、そういう法律を制定させる、もしくは議会ですね、何らかの議決がされているという状況がございます。そこで総理にお伺いしますけれども、人権侵害、弾圧を許さないという強いメッセージを示すためにも、この基本的な価値観を共有する各国と連携し、特定の国にとどまらず、人権侵害に厳しく対処する立法措置、これを検討すべきと考えますけれども、総理の見解を伺いたいと思います。茂木外務大臣。先生ですね、この、香港情勢、そして新疆ウイグル自治区について、日本として、政府として何もしていないというのは、若干言い過ぎではないかなと思っております。日中の首脳会談、そしてまた外相会談におきましても、直接面と向かって、総理も習近平国家主席に、私も王毅国民外務大臣に対して、香港情勢、極めて憂慮している。また、新疆ウイグル自治区における人権問題についても、しっかりと問題を提起をいたしております。例えば、ここに列挙されましたそれぞれの国、じゃあ直接向かい合って、それぞれの国のですね、首脳が直接問題意識を相手側のトップにですね、伝え、前向きな対応を働きかけているのか、すべての国がそうしているわけではない、このように承知をいたしております。香港情勢につきましては、今、デモがですね、まだ続いていると、長期化している、こういった状況を憂慮して、状況を注視をすると、そして一国二制度の下、自由で開かれた香港が引き続き繁栄していくことが重要である。自制と平和的な話し合いを通じた解決を引き続き関係者に求めるとともにですね、香港の安定が保たれることを強く期待をしておりますし、新疆ウイグル自治区におけます人権状況についても、懸念を持って注視をしておりまして、国際社会において普遍的な価値であります自由、基本的人権の尊重、法の支配、こういったものが中国においても保障されることが重要だと考えております。解決に向けて前向きな対応を引き出す働きかけ、さまざまなやり方あると思います。
議会において、法律を制定すると、こういった動きもあると思いますし、アメリカにおきましては、議会は議会で法律を作るという形になるわけであります。閣法でありません。いずれにしても、政府としてはですね、さまざまなレベルの対話を通じて、引き続き今申し上げたようなですね、立場を中国にしっかりと伝え、働きかけを続けていきたいと、こんなふうに思っております。柳瀬博文君。はい、丁寧なですね、ご答弁ありがとうございました。面と向かって言ってるんだということだというふうに思いますけれども、ぜひ、全世界にですね、広く発信をしていただきたいというふうに思います。抗議の声明がですね、届いてないですよ。だから、これは私たちがですね、感じている以上に、周りの国々の皆さんは、日本何もしないじゃないかと、このように思われているんではないでしょうか。ぜひですね、全世界に向けて、こういった人権弾圧を許さないんだという抗議の声明をですね、しっかりと上げていただきたいというふうに思います。先般ですね、日本維新の会は、この国会で決議をさせていただきたいということで、提案をさせていただきました。香港情勢に関する決議案というのを出させていただいたわけですけれども、残念ながらですね、これ成立しなかったということであります。広くですね、この国会の皆様にも、この決議、声を上げること、ご参加を賜りたい、お願い申し上げたいと思います。